今日の台所錦市場でお買い物をプロのおすすめ、今回は皆さんもよくご存知の野村つくだにさんに伺いました。さあ、いろんな季節のものもあると思うんですが、早速お話伺いましょう。こんにちは。こんにちは。はい、2月になりまして、はい、まだまだ寒いっていう感じなんですが、そうですね、寒いですね、はい、でもたくさんこうお客様でにぎわってますね、錦市場が、はい、だいぶお人が増えてきまして嬉しい限りでございます。本当ですね。はい、はい、さあ、こう春らしいものあるかなというふうに思うんですが、はい、いかがでしょうか。ぜひこちらおすすめさせていただきます、はい、こちらおすすめ桜ご飯と言います。桜ご飯、はい、まあ、色が綺麗ですね。もうピンク色でね、ほんと白いご飯に入る形となっております、はい、そうですか。これは内容としてはどういうものが入ってるんですか。はい、桜の葉と竹の子が入っておりまして、はい、炊き上がったご飯にもう混ぜていただくだけでございます。混ぜるだけだけです。これはありがたいですね。この楽ですね。この写真のようなこう可愛い感じに仕上がるということですね。ちょっとね、はい、早めの桜をね、食卓に飾っていただけるということで ね、 本当ですね、はい、これは2合のご飯にこの1袋をもう炊き上がったご飯に混ぜるだけということですね。いや簡単。そうなんですよ、はい、それからですね、やっぱり春の訪れといえばこちらですよね。そうですね、はい、雪の塔ですね。雪の塔、はい、雪からこう芽を出すっていうか、はい、吹きの塔の天ぷらにしても美味しいんですが、美味しいですね、はい、ぜひ佃煮でも一度食べていただきたい。あ、お酒のあてにも、お酒のあてにも、はい、はい、ご飯にも合いますので、はい、もう好きな食べ方をしていただきました。好きな食べ方で、はい、はい、お茶漬けにしていただいてももちろん美味しいですし、お茶漬け締めにも持ってこいです。締めにも持ってこい、はい、いろいろ楽しみ方があるということですね。無限大の可能性がございますので、子供さんが食べても大丈夫でしょうかね。そうですね、苦味をそこまで出しておりませんので、はい、お子様でも食べやすいお味付けとなっております。そうですか、はい、そしてこの他にもいろいろこのご飯に混ぜるだけというものが揃ってますね。はい、これ主婦の味方ですね。本当にそうなんですよ、はい、これここにも書いてるんですけど、はい、ご飯だけじゃなくて、あんかけしてもらって、うどんやサラダにかけてもらったり、卵焼きの中に入れてもらったりとかしたら、お弁当にもお使いいただけますので。なるほど、いろいろ利用できるということですね。朝時間のないお母様の強い味方として、いや、ありがとうございます、はい、助かります。ありがとうございました、はい。